皆さん、こんにちは。すがすがしい天気で、絶好のですね、晴天愛人日和となっております。新武連戦塾、阿部でございます。本日ですね、第4回晴天愛人連部大会参加のために、お邪魔しております。では早速先生を映していきたいと思います。あ、いました。おはようございます。先生、はい、おはようございます。おはようございます。ついに来てしまいましたね。いや、来ましたね、ついに。いやもう今日天気ね、すごいいいですね。もう本当に晴天愛人日和というか、もう戦うには、あ、先生、はい、例えばじゃあ、あくまでエキシビジョンマッチとして対決するには、はい、今日晴天愛人盛り上げるために北川先生とあのエキシビジョンマッチということで術対決させていただきます。いや、すごい、本当なかなかこの達人同士の対決は見れないので、私も非常にワクワクしております。頑張ります。お、星見ちょっと、星見の登場です。今日アンジェラさんもね、はい、アンジェラ初試合になりますもんね。それもぜひ皆さんご期待ください。試合楽しみです。頑張りますので、頑張ります。素敵な非売品ですか。おー、めちゃくちゃかっこいいですね。菊野先生が、あの元 UFC ファイターで打烈強道場を主催している菊野先生が主催している、まあ、晴天愛人連部大会という大会なんですが、こう武道、格闘技、武術が融合する大会で、まあ、それぞれさまざまな武道武術の人が、いろんなルールで、例えば顔面ありだったり、担当とか武器あり、あるいはつかみ投げありルール、いろんなルールで戦うっていう、本当に格闘技と武道美術が融合した大会となったんですよね。美術が発展してくる、嬉しいですよね。いや、嬉しいことです。お世話になっております。あ、こちらこそ。ありがとうございます。今皆さんにですね、今日のエキシビジョンマッチでの、はい、どうですか。いいですよ。白川先生と北川先生の、まあ、呪術対決ということで、今、まあ、その展開と勝利予想を聞かせていただいてたんですけども、いやー、まあ、はいはいはい。合気道仲間として、はい、どう。うん。はい、まあ、まずね、今回柔術ルールということで北川先生と白川先生の対決はやっぱり基本的には北川先生のルールなのでですね、白川先生にとっては基本的には厳しい戦いになるんじゃないかなと思ってるんですが、はい、いやただですね、白川先生も菊野先生とのね、柔術ルールでのスパーリング見たことあるんで、それでもいろんな対応されてたので期待したいなと思ってますんで、同じ合気道仲間として応援しております。白川先生、ぜひ頑張っていただきたいと思います。はい、そうですね、白川先生も北川先生もよくコラボさせていただいて、ある意味で手の内は両方とも知ってるという流れで、はい、ちょっと白川先生の立ち技が冴えるか、ただ寝たらやっぱりブラジリアン柔術経験のある北川先生に分があるんじゃないかなと。なのでいかにこう立ちの攻防で立ち回るかが、まあ、白川先生の勝利の鍵じゃないかなというふうに僭越ながら思っております。あ、これね、難しいですよね。北川先生はこの間拳王さんとやった時も、拳王さんはまさかストライクが来ると思ってなかったんですよ。、はい、倒してストライクバンバン入れてたんで、はい、そのストライクがどう出るか、あ、それを、はい、白川先生がどう防いで
打撃のない合気道の白川先生が打撃をどう出すか、そこが私が今日は予測というよりも見どころだなと思ってます。あ、そうですね。でも白川先生ってずっと合気道しかやってないんですかね。はい、そうです。じゃあどうなるんですかね。だって北川先生柔術やってらっしゃいますもんね。はい、そうです。でも身体能力白川先生高いですし、はい、ちょっと楽しみですよね。楽しみですね。もしかしたら、まあ、普通考えたらずっとその柔術をやっている北川先生が優勢かもしれませんけど、はい、身体能力が高い白川先生が合気道のなんかその応用技みたいなのを使いながら、はい、こう何ですかね、もしかしたら番狂わせみたいな あるかもしれないですよね。可能性が、はい、見るから楽しみです、ね。ああ、そうです。ありがとうございます。たくさん、改めまして、はい、いつもありがとうございます。いつもありがとうございます。現代忍者、タクです。忍忍ぴょんぴょんということで、白川先生がね、出ていただいたワンパーセンターね、あー、本当に皆さん楽しみにしてくださいということで。出てないだろ。出てないだろ。え？出てないですね。出ないですね。出ないですよ。で、あれですよね、白川先生が北川先生と柔術対決するって。そうなんです。今日ちょっとこれから柔術対決があるって。これなんか北川先生が柔術やるイメージあるんですよ。練習してるって。はい。すごいね。戦闘術に実は柔術ないんですよ。だってナイフで突き刺しちゃうから。はい。けどそれでも北川先生って違う道をやってっていうところがかっこいいなって思ってて。はい。白川先生って合気道に柔術あるのかなって。ドロップキックもなできないんでしょ。ドロップキックあるんだったら白川先生有利だなと思ったけど、はい、でもね、たくさんね、あのやっぱり、はい、北川先生全日本とかで優勝されてるので、やっぱ見ます、体が分厚くなってますよね。北川先生ね、勝つためね、体重差でもさ、体重差で柔術って体重差結構めっちゃ、はい、10キロ以上体重差あるので、うん、ただ白川先生、俺らのチャンネルでもね、200キロ以上の人間投げるっていう異業を成し遂げた人なので、今日柔術実際できるんですか。いや、ほとんどやったことないです。寝てですか。寝てですからね。引き込まれたらもう終わりじゃないですかね。でも関節を取るってことはできるじゃん。立ち関節だったら、立ち関節立ち投げだったらいいんですけど、立ってるところからスタートなんですか。はい。じゃあ勝機ありますね。でも引き込まれるんじゃないですかね。そこがどうなるかっていうことで、白川先生には新しいチャレンジをね、いつもしてくれてるので、楽しみに。いい経験ですよね。たくさんでいつも早稲田さんに言ってるじゃないですか、はい、もう出ることに、そうです、本当に意味があるし、白川先生もその冒険、全然違うところでやっぱ冒険する武術家、最高です。これちょっと勉強させてもらいます。いえ、とんでもないです、ありがとうございます。ワンパーセンター最高、ありがとうございます。行ってください。お疲れ様です。先生、改めまして、はい、今日は白川先生と柔術で対決されるということで、うん、でも体重ってちなみに今何キロぐらい。70ぐらい、大体70。ちなみに先生、今まで全日本柔術選手権農技の柔術大会で もう優勝経験があるということで、まあね、うん、まあ部門ありますけどね、はい、一応優勝、試合出て優勝してますよ、うん、何回か優勝してますね。はい、うん、今回のなんか対策だったりって何かこう対策ですか。試合先生に受けてされてるんですか。まあ、そもそも試合経験ないですよね、白川先生。はい、ない。僕は昔打撃の試合も出てたし、はい、組技も出てるし、今現役で出てるとこでもあるんで、はい、まあ、最前線のトップ選手ではないけれども、はい、ただまあ同世代の中ではなかなか柔術の中の中でもやってる方だと思うんですけども、はい、試合出てる方ですね。だからまあもう、こうルールの中でいよいよ始めみたいなところでやるっていうのはもう経験値が圧倒的に違うでしょう。はい、わかりました。ありがとうございます、うん、頑張って先生、いよいよ対決の時が近づいてまいりました。ちなみに今、はい、先生、体重って何キロぐらい。体重57で、57ないぐらいなんですよね、はい、結構しちゃうとすぐ落ちちゃう。はい、先生、今まで北川先生と多分10キロ以上差がある。10キロ差があると。あと、ちなみに今までその柔術の経験だったりって、もう北川先生と比べたらほぼない。試合ももちろんしないし、普段もまあ年はね、阿部君分かってると思うけど、めちゃめちゃ合気道の激しい稽古しかしてない、はい、だから本当に
北川先生は全日本でも優勝してるし、はい、本当稽古つけてもらうっていう感じで、公の場では北川先生にも稽古つけてもらうと思います。今回対策とかってしてきた？対策も本当ね、一つだけ実は、はい、ありまして、はい、私の尊敬するシステマのブラディミア先生が言ってた、はい、健康な選手は不健康な選手を圧倒するっていう言葉があるので、はい、唯一私が勝ってる点っていうのは北川先生より健康ってことは確かなの、はい、合気道でめちゃめちゃ稽古してって、そして強い体と自在に動ける体なので、健康度で北川先生に勝っているので、はい、ブラディミア先生の言葉を信じて、健康な選手は不健康な選手は圧倒できるかなと精神論でちょっと北川先生にちょっと稽古つけてもらおうと思います。はい、わかりました。でも本当楽しみですね。でも全然北川先生に決められても私問題ないので、はい、北川先生に稽古を公の場でつけてもらっていい経験になるので、北川先生どうぞよろしくお願いします。世界が最も注目する合気道家の白川隆二先生の組み技スペシャル演技エキシビションマッチを開催いたします。それではまず赤の陣、北川高峰選手の入場です。ありがとうございます。いや、もう一度皆さん大きな拍手をお願いします。
今日までのスペシャル1スペシャルマッチやってみてどうでした？北川先生めちゃめちゃ強いついドロップキックしちゃいました。なるほど、あれはもう作戦通りだったんですか？まあ、北川先生にドロップキックしたくなったんですこの顔見てですか、北川先生。北川先生、あの充実のチャオってめちゃめちゃ強いです。いや、すごいですよね。あの下からの引き込みとかどうでした？いや、もう引き込まれたらちょっと付き合わなきゃいけないですよね。いや、内技ちょっとねできればちょっとある程度あるんですけど。いや、でも白川さんもドロップキックで必ず見せましたから。沸きました、ありがとうございます。今度裏側なので。続きまして北川先生、前回はピクノさんとエキシビションをやっていただいて、はい、今回白川さんとやっていただいて、はい、今日やってみてどうでした？いや、もうね、やっててフィジカル強いですよね。強かったですか？すごい強かった。やっぱ合気道の気分で鍛えられる理論は、はい、本当ですよ。ああ、なるほど。うん、でもまあ、今回僕の得意なルールだった。はい。まあ、白川先生得意な状況だったんだけど、でも相当、本当だったら僕の体格でこんぐらいの経験の人だったら、もう5秒でやれるんですけど、はい、無理でしたね。あの、ドロップキック来た時はどう思いました？聞いてないです。なかなか天体配信でね、ドロップキック見ないですけど。そうそう、見ないです、ね、いや、すごい。アンコールしてくれよ、もう一回やりたい。アンコールすればもう一回やりたい。いやいやいや。え、嘘。え、アンコール？アンコール？え、失礼します。うわ、怖い。うわ。終わりましたけど、本当にお疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。先生、本当にありがとうございました。勉強になりました。いえいえ、ありがとうございます。こちらこそ、本当に勉強になります。やっぱああいう試合じゃないですけど、歴史ですけど、うん、ああいう本気で組み合うと、先生の強さになる。いえいえ、引き込まれたら、うん、なかなか難しいですね。まあそうですよね。やっぱ本当にフィジカルのやっぱこの熱さですね。熱さ。もう本当、私本当防御しただけですから、先生すごい攻めて、いや、もうドロップキック食らいました。いや、素晴らしい経験を。いやいや、こちらこそ本当にありがとうございます。またでも本当に絆深まりましたね。そうですね、初対決するというね。そうですね、村雲に向けて、ね、そう、本当今度は村雲に向けて一緒に、うん、映画村雲、皆さん応援よろしくお願いします。本当に北川先生と私頑張って、そう、本当になんかあの煽り動画とか紛らわしいのを作ってあの間に受けてしまって、皆さん大変申し訳ありませんでした。これは本当に謝罪だ。そうですね。でも本当に今回は本当に打ち合わせなくて真剣に、ドロップキックはまあちょっとお遊びとしても、うん、本当に真剣に戦います。いや、もう本当にちゃんと事前に何しようとか、ね、もう全く決めてないですよ。全く決めてない。でも実際ただ僕は白川先生にドロップキックだけやらせようと決めてたんで目出したからそこはやっていいのかなと思って。でも緊張感ある戦いで、そうですね、先生の本当に充実の充実、もう充実チャオビってめちゃめちゃ強いの。うん、それがでも実際に強いって聞いてるだけじゃなくて、こうやってガチで対戦するというのは嬉しいです。よかった、本当に素晴らしい経験です。ありがとうございました。ありがとうございました。今後ともよろしくお願いします。お願いします。巣にかかって食われちまったんだよ、お前は。搾取されるぐらい弱い生き物だったってだけだ。それないだろ、何で無理に頑張ったんだ。これはお風呂石だ。